ちゃ。こんにちは。いやー、虎が強い。なあ。強いです。今年虎年じゃないの。今年虎年ではないです。違うの。はい、ではないんですが、やっぱり強い。虎年にはジャイアンツが優勝しないとかね。あるんですよね。なんかそう、中日がどうのこうのとかね、いろいろ都市伝説もありますが、豊さんはもう岡田監督が就任に決まった時から岡田監督の手腕はすごいし、ベンチワークも見てて面白いから、うん、今シーズン楽しみだっておっしゃってましたけど、まさに今その通りになってきてますよね。まあどしっとしてるよね。はい、負けても勝っても、はい、あんまり喜怒哀楽というか、まあ、大きく触れることはないよね。はい、まだまだ先があるからみたいな、まあ、余裕を感じるんだよ、はい、だからこれはやっぱり経験がなせる技なのか、うん、岡田さん特有の性格なのか、はい、非常に落ち着いて見れるよね。そうですよね、まあ、先日のまあカープ戦を一つ挙げても例えば7回無失点で来ていた大竹投手をそこで下ろして8球を岩貞投手、岩崎投手持っていく、うん、そして9回はずっと三者凡退だった森下投手に対して森下選手をあの場面代打行かずにそのまま起用してサヨナラ、うん、もうあれだけ見てももうやっぱり手腕がすごいというふうに言われてますけど、豊さんはどう見てますか？だからあの試合は対比して考えるとさ、はい、まあ、新井監督が森下に代打を送らなかったチャンスでね、はい、そのまま生かして完投負けをしたというね、うん、だからこれはチームの事情もあるし、やっぱ持ってる駒が違うからなのかなということは感じたけども、うん、でもやっぱああいうなんていうんだろうな、まあ、無理下を上げて使うとか、はい、だから勝負感がいいよな、はい、いや本当に8回ダイソー使いまくって3人、はいね、それで勝ち切るとか、まあ、いろんなことがこれからもあるよ。ありますね。あるある。だってもう守備固めに行くのみたいなところから、うん、その守備に入った選手がファインプレーしたりだとかさ、はい、やっぱ勝負感っていうのはいい人だな。そうですね、うん、あとやっぱりその下から上がってきてるデータだったりもすごくやっぱり重視してるのかなっていうのが、そのやっぱり森下選手を変えなかったところが、鳴尾浜で森下投手と森下選手が対戦してる時に結果を出してると、そういうのもあったから、ここはもう絶対に信じて変えることを全くよぎらなかったとおっしゃってたんですけど、これ他の監督だと変えるっていう可能性ももちろんありますか？まあ、あるよね。まあその3打席立ってきたから内容もあるけどもさ、はい、まあ、変える可能性もあるよね。うん、ただここで森下を森下が打つかどうかっていうのは、この子のこれからの今シーズンの、はい、まあ、一つのポイントかなっていうふうに思うと、やっぱ変えないよね。そこはどっしりしてる。いやだって 0-0 だもん。延長に入ってもいいと思えばさ、はい、あ別に 0-0 でもう森下はここで打てば、うん、これからやっぱ使いやすくなる選手になるし、はい、っていうことまで考えてると思う。そこまで考えてるところですよね。考えてると思う。目先のことよりもですよね。だからまあそういう面からすると、岡田監督のこのやり方やりくり慌ててないし、なんか余裕を感じるんだよね、はい、うん、周りが騒ぐほど心は浮かれてないし、はい、おーあの時なおーとか言うあぐらかすさ、はい、だから終わってみて勝てばいいっていう、はい、まあ、そういうことが読み取れるしね。そうですよね。で坂本梅野の使い方も非常にうまいしさ、はい、うん、レギュラー梅ちゃんで行くって言いながら、坂本と組ます人間っていうのはなんかこう決めてるみたいなしさ。そうですね。だから選手が腐ってないよね、はい、と思うんだよ。まあ例えば梅野もあれ、いやもう坂本で行くと、今シーズンは梅ちゃん使えないみたいな、そうなってくるともう梅ちゃん腐っちゃうし、ね、そうですよね。いやだからその調子が悪くてもまた梅野にチャンスがある、うん、そうなってくるとだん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 生き返ってくるから。そうですね。で坂本選手が調子悪くなった時に、うん、やっぱり梅野選手が絶対に、ね、必要になってくる時もあるし、併用してるとできますよね、まあ、どこも併用してるんだけどもさ、うん、ああいうふうに言いながらやっぱブレてない、うん、岡田監督はね。確かにその成果とすれば坂本の方が
結果出してるしさ、打ってるしさ、勝たしてるしさ、そのままで行きたいんだろうけども、やっぱそこら辺はやっぱこう長いシーズンを考えた時にブレちゃいけないなっていうのは岡田監督はよく分かってるよね。で、岡田監督がおっしゃってたのはやっぱり昔は例えば原監督だったり中日の落合監督とベンチと戦うのが面白かった楽しかったっておっしゃってたのが、そうそうそうやっぱりそれって岡田監督はベンチとの戦いの駆け引きも楽しんでるってことなんですか。相手ベンチ、まあ、楽しんでるっていうよりもいやまあ深く推測してるというさ、はい、だからなんていうの、この前どこだったかな、 DeNA だったかな、もうここ代打出てくるの分かってて、はい、あえて出してみたいな、うん、で一人潰してもう一回ピッチャーを変えるとかさ、はい、言葉の表現ちょっと下手かもわからないけども、やっぱ相手がどう動いてくるかっていうのはよく観察してるし、はい、考察してるな。あ、うん、だからああこういう風にやってきたかみたいな、はい、なんか見てて面白いんだよやっぱ俺らなんかは。はい、そうですよね、こうやっぱこうするかみたいな、はい、ベテランがね打席に立つとここで何をしてくる何を打ってくるっていうのは大体見てたら分かるんだよ、はい、それはなぜかというとそれが正しいことをするから、うん、若手だったら何でもこう振っちゃうっていうことはあるんだろうけども、ここに来ないと振らないだろうなっていうことをやってくれるわけよ、はい、それをもう岡田監督がやってくれるというか、監督業として、はい、ああここで来るかみたいな、うんうん、さすがの一手打ってくるなみたいな、はい、将棋で言えばあここで打ってくるんだっていう感じだよ。まあそれだけ選手がいないとね、はい、なかなかできることではないけども、まあでも岡田監督はどちらかというと選手では戦ってないよね。いなくなったらいなくなったでこれを使ってこうしたらいいっていう、そしたら形はこうなるっていう、だからそこまでやっぱりいろいろ考えてるよ。いろんな監督を見てきたけども、はい、選手がいないとかさ、はい、こういう監督が一番ダメだな。あ、その選手がいないことを言い訳にするという、そうそう単価なんだよ、すみませんすごいね久々に今喋ってるんで、そうなんだ、大丈夫かなと思って息詰まるかなと思っていやだから選手がいるからいないからじゃなくて、このチームのベストは何なんだって、このメンバーを使った時のベストはどういうふうに戦えばいいんだっていうことを考えるよ、はい、もうこの選手がいないから戦えないよみたいな、うん、そんなんじゃないの。そうですね、いなかったらじゃあいなかったらこのメンバーでベストはどうなんだっていうね、はい、まあ、そういう考え方をできる人だよね。そうですね、例えば西純也投手を今シーズン先発から中継ぎに入れた、これもやっぱり岡田監督は何か考えてそうした方がベストだと思ってそうされた。もちろんそうっていうことですよね。彼はこの先発をずっと続けてたらやっぱダメだっていうふうに思ったんだろうね、うん、それと下にいいピッチャーが隠れてるのかもわかんないよね。ああ、そうですね、そうそう、だって青柳も落として、はい、それ2枠開くわけだからローテーション、はい、それを誰を持ってくるかね、うん、面白いよね。いやそうですよ、いやだから本当に味があるよ、まあ、豊さんの同年代というか、そうだね、なのでやっぱりその懐かしいというかやっぱりヒリヒリするワクワクする野球を岡田監督ってこう見せてくれてるなっていうのは、そうだね、だから巨人阪神戦が今やっぱ楽しいかな。ああそうですね、今までは巨人はね、はい、整えるしかできなかったから今原監督は、はい、でもやっと戦える体制が整ってきたというか、だから岡田監督とのその駆け引きの仕方っていうのは、あ楽しいだろうなと思うよ。こっからそうですね、面白いと思うよ。そうですよね、うん、ね、今若い監督が多い中でやっぱり岡田監督と原監督って今最年長2人ともですもんね。あの頃のセリーグを盛り上げたっていう、いや、 やっぱり岡田監督が言うように監督と戦ってる、相手のベンチと戦ってる、やっぱりさ何でもそうだけどさ、はい、その戦でも本陣があって、はい、本陣からの指示でやっぱり兵は動くわけね、はい、今勝手に兵が動いてて本陣は兵が弱かったとかさそういうことじゃないわけやっぱ相手は5万の兵を整えてる、こっちは2万だと、そしたら3万の差があるじゃない、うん、その3万の差をどう埋めるかっていうことで昔の人も体型を変えたりだとかさ、はい、あの戦うね、うん、でここに隠れてて、うん、そうです ね、はい、っていうような、まあ、奇襲をかけたりだとかさするじゃない、はい、だそういうことは岡田監督の頭には引き出しがいっぱいあるということだよ、うん、
まあ、そうですね、うん、だから見ていて楽しいし、そういう引き出しはやっぱあれだけ原監督も勝ってきた人だからね、はい、だから持ってるだろうし、そうですよ、ね、だからその戦いを伝統の一戦で見せてくれると、はい、面白いよね。いや面白いですよね、うん、あの頃こうヒリヒリするような駆け引き、ここで代打送った、じゃあピッチャーこうで、いやもう一回代打の代打出すとか、そういうのもきっとあるでしょうし、楽しみですけどね。だからこの前の試合、大竹の後に左を並べたでしょ、はい、岩佐田、岩崎、はい、ね、何でか分かる、何ですか、分からないだろう、代打松山も出さないためなんだよ。そういうことだったんですね。で堂林はスタートで出てるから、この2枚がベンチにいたとしたら左は多分なかったような気がするんだよ。そういうことか。あのね、左には堂林、右には松山っていうのが嫌だったんだよ岡田監督はね、うん、松山を出さないためにはどうするか、で松山が打つとチームが勝つっていうことも岡田監督は分かってるし、だから普通大竹が投げてて左はいかないんじゃない、はい、全員左だから。岡田監督は何が嫌だったかっていうと、代打松山が出た時に嫌だったんだ。それだからあえてもう準備もさせないような左を持ってった。もうそういうのがあったんですね。絶対あったと思う。まあもうああいうね 0-0 で同点で来てたので、そういうことですよね、うん、相手の切り札はどうなのかって、そういうことなんだよ。でね、ある試合でちょっと点差はあったんだけど、うん、栗山が西武の代打で出てきたんで、はい、8回にやっぱ向こうの切り札だよ、はい、なんでモイレノ行かないかなっていうふうに思ったんだよね、うん、それまで石川がすごくいいピッチングしてたんだけど、でも相手が切り札打ってきたんだったら左バッターでしょ、はい、9回はオスナ、うん、だから代打決まってんのに石川の状態で出さなかったんだよ。そしたらそこからピンチ招いてさ、はい、慌ててモイネロ出してるんだよ、うん、岡田監督だったら多分しないと思うんだよ。向こうが切り札切ってきたなと思ったら、はい、モイネロ出してる。そうなんですか。いやだから相手に勢いを与えない、はい、松山を用意すらさせない。だからそこら辺だと思う、岡田監督の考えっていうのは。だから相手より上手だったっていうことですよね、うん、だから原監督が一時期一回ね、ツーナッシングからピッチャー変えた。あ、ありましたね。あったでしょ、はい、阪神戦で、はい、やっぱ岡田監督はそれを見抜いてて、やっぱ代々糸井が嫌なんだろうなって、原監督は、うん、だからこういうやり方をしたんだって言うけど、はい、やっぱ岡田監督はやっぱ同じようなことを考えてるわけね、はい、左の松山が嫌だ、うん、だからまあそういうことを深く感じながら見てると、岡田監督っていうのは実に面白い。いや今話聞いただけでめちゃめちゃ面白い。ああそう、はい、なと思いました。多分そういう頭があったんだと思う。このゲームが始まってのやっぱ一番気をつけなきゃいけないのは、代打松山が出てきた時に、はい、やっぱ気をつけなきゃいけない。だから松山選手を出させないように左であそこはもう行ったってことなんですね。だから逆に言えば堂林はスタートで使わなかったのかと、広島は。ああ、そういうことか。でも野間が足故障してるから出さざるを得なかったと、まあ、大竹だしね、はい、左だし、うん、堂林を使ってきたからみたいな。もうだからその中からじゃあもう一冊すればいいんだろうと、松山を出さないようにすれば、うん、危険度はある程度回避される。すごい、うん、で新井監督の性格だったら松山は、まあ、左で使ってくる可能性はあるけども、はい、やっぱり成功率は低い、うん、考えるとやっぱり左っていう、ね、うん、多分ね、多いですね、やっぱ岡田監督って賢いな。そうですね、まあ、セ・リーグは本当に今岡田監督が、まあ、首位、阪神が首位で手腕を振るってるわけですけれども、一方のパ・リーグは今やっぱ日本ハム現在4位浮上してきました。新庄監督も今どうですか、豊さん。やっぱ味があるんだよね。味があるで厳しさがある。はい、厳しさ今年そうですね。で4番のね、野村をお前がやっぱり4番打つん、うん、お前が中心になって頑張れっていう風なメッセージを送りながらキャンプを過ごさせて、はい、で開幕してからもう約束通り4番をずっと使い続けた、うん、全く結果が出ないんだよ。そうですね、野村選手、はい、全く結果が出ずに4番って言いながら、新庄監督もブレるの嫌だと思ってる一人だと思うんだけど、はい、それをまあ1番に使って結果が出たらすぐまた4番に戻すとか、うん、でここ最近では
もう三振とか変な三振したら外しちゃうからね、すぐ、はい、それが功を奏したか、はい、1番に使った時に2打数2安打2打点みたいな、はい、ね、その勝負を決める打点を上げたりだとか、だから刺激を与えてるよね。うん、でもね、再生工場は素晴らしい、エゴシ、はい、この評価はバットに当たらない、うん、ね、バッサーやらしたって、ね、三塁ベンチの方向に飛んでくるみたいな、はい、打球が、ほらとんでもないぞみたいないやエゴシはもったいないんだけどなっていう口ばっかりだったんだよ阪神時代、はい、それが、まあ、新庄監督に預けるっていうか、うん、来たら3試合連続ホームランってすごいですよ、夢物語だよ。いやー、俺たちのエゴシがここで再生っていう、まあ、トンネルもしちゃうけどね、だってそれもありますけどトンネルもしちゃうけど、いやだけどあれだけバットに当たらなかったやつがホームラン打っちゃうみたいな、やっぱりその環境なんですか、それとも新庄、環境とやっぱり失敗を新庄監督は恐れさせないよね、はい、いいんだと、三振してもいいから振れと、うん、そのうち当たるみたいな感じだよ、はい、それと当て方はもうどういうふうにお前当てたいんだ、遠くへ飛ばしたいのかみたいな、うん、じゃポイント前にしろとか、はい、まあ、大体刺されたタイプだからさ、はい、そういうこともそうだし、まあ、田中正義がね、ソフトバンクで7年間、うん、まあ、結果が出なかったと、はい、一生もしてない、あれだけ素晴らしいボールを持っててね、うん、まあ、環境もあったんだと思うけど、新庄監督が思い切ってクローザーにするという、ね、そうなんですよね、そしたらセーブは上げちゃう、勝ちは持っていくみたいな、そうなんですよ、配置がうまくピタッと、まあ、いや配置的にはやっぱボールの質とかね、はい、変化球のこととかいろいろ考えると、うん、まあクローザー向きなんだけどね、うんうん、だけどそれをこうバッと当てはめると、そうですよね、 で後ろの教授を今度先発に持ってきたっていう、ああ、はい、そこで勝ち星を勝っちゃったっ、はい、ピタピタと当たってるんですよね、いやいや、で宮西、はい、もう、あ、もうダメかなと思ってたら、はい、まあ、復活してきたしね、うん、だからそういう意味ではやっぱこう面白いよ、そうですね、でね、メネズと、はい、あのマルティネスをバッテリー組ますんだよ、はい、外国人同士、うん、はい、でね、マルティネスがあんまりチームに溶け込んでないような感じがあったんだよね最初、はい、でも組ますことによって全体を見さすじゃない、うん、でいろいろピッチャーともコミュニケーションを取るじゃない、はい、そこからやっぱ調子が上がってきたもんね、でそれがね、良かったっていうことなんですかね、マルティネスに、まあ、やっぱり良かったんだと思うよ、キャッチャーだけじゃなくファーストやったりだとかもしてるけども、はい、まあ、そうやってやらすことによって、まあ、チームに馴染ませるというか、まあ、そういうこともあるしね、はい、うん、だからあとはそうだな、矢沢をどうするのかっていうことですね、うん、そうですね、なんかコメント欄ではファンの方からどうやら矢沢選手そのピッチャーとしての練習もなんかしてるみたいですっていうのは、いや、そらするよね、あったので、そらするよそら、リトルって歌っててもういいやみたいなそうですね、そんなことはないけど、矢沢バンバン投げてるからな、外野レーザービームとか言いながら、いやいや、その方はお前そこで使うみたいな、はい、そんな感じなんだけど、うん、まあ、だけど本当にあのうまく回してるというかな、うん、そうですよね、うん、今、まあ、清宮選手を欠いてる状態でも今4位に浮上してきてるっていうことも、まあ、そうだな、はい、まんちゃんはいいしね、万波、うん、はいいし、まあ、清水も昨年かあんまり使われなかったんだよ、はい、で上沢と組まして完封させたりだとかさ、はい、もう清水も良かったよ本当に、そうですね、上沢のもう足首捕まえとかないもう行かないで行かない僕どこにも行かないでみたいな僕と信じしてみたいなそうですよね、本当だよ、そうですよね、まあでもみんなこう使えるような形にはしてるよね、はい、いやだから本当に去年ああやってこう和気あいあいじゃないですけどやっていたチーム、今年は本当に新庄監督が厳しくなって、何か一つのチームっていうのが今出来上がってきてるんだろう、いや、やっとこう目が吹いてきたよね、はい、うん、だから大きな大輪を探すには、うん、あと何が必要、2年、あと2年か、来年再来年だな、今年今4位ですけど、これ A クラス
に。うわちょっと甘いかな。それはやっぱ上位の3チームも強いし、でも可能性はあるよ。ノリがいいもん、うん、でねちょっとミスが多いんだよ。ミスで負けるんだよ、はい、ミスが減った時にやっぱ A クラスは硬いチームだ、うん、まだやっぱミスしてるうちは A クラスっていうのはなかなかない、うん、ただオリックスが怪我人ばっかり病人ばっかりで、うんはい、ちょっとガタガタになってるから、まあ1回 A クラスに上がるチャンスは出てくると思う。これそうすると選手のモチベーション上がる上がる、ね、あそこはでミスしてもへこたれないで次の日は平気な顔してやってるからね。そうですよね。だからそこら辺がやっぱりいいよ教育として、うん、だから新庄監督の中で守りなんていうのは全く考えてないんだよ、はい、いや守備練習とかそうじゃなくてよ、うん、自分たちが守るとかそんなんじゃなくて攻めは最大の防御なんだよ、はいね、そこで防御してるからさ、うん、とにかく毎日毎日攻め続けるよね。だから面白いよ野球が。そうですよね、うん、いやだからこれ交流戦に入って今日最初に紹介した岡田監督の阪神とこの今4位に浮上している日本ハムの新庄監督がもちろん対戦する。そうなった時にこれまた楽しみですね。どんなベンチマークなんですかね。あのね新庄監督は戦わすけど、はい、岡田監督はなんていう表現したらいいかな、うん、計算で勝つ。計算なんかちょっと、うん、言葉がちょっと見つからないけど新庄の性格を知ってるからねお母さんは、はい、だから新庄だったらこうしてくるっていうのはもう読まれてると、うん、だからその読みの上を行くぐらいの細工をするといいけどね。やられたっていうお母さんが泡吹くのを見てみたいよね。でそうですね。それを新庄監督はお母さんは泡吹かんな吹かないですか。おう常に冷静そうですもんね。冷静だよよく見てるよ。そうですよね。なんか慌ててる様子もないですし、まあまあ、例えばさこの前小畑がね、はい、途中で行って、まあ、エラー2つぐらいしたけども、うんはい、その時でも怒ってないもんね。そうですね。あやっぱりやったかみたいな感じでまあまあそれはもうしょうがないなみたいな、うんうん、まあこの日はしょうがないかみたいな、はい、で諦めるところはスパッと諦めるし、うん、あまあ新庄監督も面白いね。そうですね。やっぱね、うん、監督は面白くなきゃダメだよ。そうですね。誰とは言わないけどつまんないやついるもん結構野球があ見ていてああってね。まあまあいいか大変な職業だよ。まあそうですね。でも岡田監督と、うん、まあ原監督もそうだけども、はい、新庄監督も、うん、まあ面白いということだよね。そうですね。このね勢いのある2チームがちょっと戦ってどんなねそうこう戦術をこう出すのか、うん、裏書いて裏書いてあれするのかどっちが行くのかっていうのもちょっと今から楽しみですね。そうだな。はい、はい。